俺の区間は AWM。 はい、どうも、スコアレです。今回はですね、PUBG モバイル、刺激戦場ですね。中国版の方です。こっちの方でですね、アプデがやってまいりました。こっちのアプデっていうのは、後々ですね、日本版にやってきますので、こういうのはチェックしておいた方がいいです。で、アプデの中にですね、今回、車を運転する時の FPP モードが実装されたんですよね。これがね、見た目めっちゃ楽しそうやったんで、ちょっと僕もですね、運転して試していきたいと思います。あ、敵おるね。やべ、思わず腰打ち打っちゃったわ。これね、これすると多分クラウンじゃ勝てないんで、こういう癖はつけとかん方がいいね。ついついね。なんかまたおんね。こっちはですね、まだボットが湧くから結構ぬるゲーなんですよね。ボット早く消してほしいんだよな、刺激戦場もな。日本版はね、もうブロンズの時からボット消えたんで、だいぶきつくはなってきたんで、面白いんですよね。ほら、こんなんもさ、ね、リーンする必要もないし、右リーンする必要もないしね。普通にその、クラウンだったらこれ死ぬからね。マジちょっとこれ、改めとかんといけんな。お、車あるやん、車。やったぜ、やったぜ。ちょっとじゃあ、あの車に乗って、早速、試してみましょうか。なんか結構ね、なんか、カーレースみたいな、そんな感じの見た目あったんで、そのレビュー見て限りはですね。いや、めっちゃ面白そうやったっすもんね。ちょっと俺もね、一回ね、運転して、試していきたいと思います。やっぱ何これ、この視点。めっちゃ面白いけど、なんか本当に、運転してるみたいですね。すごっ。やば、これめっちゃ面白い。めっちゃ面白いよ、これ。やばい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 。すげえ、なんか、しかもね、ちょっとね、音楽流れてますね。これなんか、ドン活した時とか、オープニングの時みたいな音楽がちょっとね、流れてますね。うわ、なんかこれ、GTA やってるみたいな。これめっちゃ面白い。なんかそういう音楽とかもね、選べると、面白いですよね。日本版結構課金要素で、例えばその声優さんがね、声当てたりしょってますけど、ここの曲とかもね、選べると、すごいなんか楽しそうですよね。難点があるとすれば、いつもですね、TPP でですね、プレイして慣れてる人にとっては、その、一回車からですね、降りるたびに FPP モード解除しないといけないんで、そこはちょっとネックかなと思います。こういうのっぱらで戦うんやったら、本来は FPP の方が強いんで、なんのこっちゃないんですけど、建物に降るときとかと戦うときとかは、若干その、ね、FPS で TPP で戦おうとしようとすると、ちょっと無理があるっすもんね。そこら辺はちょっとネックなところっすよね。にしてもさ、俺のキャラさ、小刻みにハンドルをこれ動かしすぎだろ、ほんと。これ実際の車でやったら普通にこれぶっ壊れるからな。こんなん無理っすよ。しかもこれ、ね、ギア触ってないからね。オートマなんかな、この車。オートマでしょうね。オートマじゃないとこんな運転できないからね。俺もペーパードライバーだからあんま詳しくないですけど。うお、敵来た、敵来た。あれ、こいつボットだよな。俺もしかしてこれボットのアルゴリズム変わった？これもあれっすね。もしかしたらその、なんち言いましょうか。ボットも家の中に上がってくるようになったっぽいっすね。うわ、これ結構、ね、ちょっと革命的っすよね。ボットと家の中で戦えるんだったら、練習にもなりますし、これいいんじゃないかな。うわ、また来た。これもしかしてさ、なんか投げ物投げたらさ、ボット寄ってくる説ないですか？ちょっとそれも検証してみようか。また来たし、いや、その説あるぞ、これ、普通に。投げ物投げたら、ボット寄ってくる説。
まあ安定っすよね。これ町がね、ボットはね、投げ物投げてこないから。これでね、とつらせてからどんどん倒していくっていう。これひどいな、ほんと。うん。これ発見したらいかんかったやつじゃない？うん、もしかしたらね。これ今こうやって走り寄るじゃないですか。これ心なしかっすね。あの、なんち言いましょうか。TPP で車を運転するより、これ FPS で車を運転した方が、これ運転しやすいんですよね。うん。ちょっと試してみよう。後でちょっとアクロとかも走ってみますね。やば、敵来た。これさ、投げ物がある限りさ、クソゲー始まるよな、これな。とんでもないこれクソゲーやんな。さあ、また敵は寄ってきてくれるのか、これは見物ですね、ほんと。まあ、さすがにすぐは来んかな。いや、来たやん、ほんと。ガバ。は？あいつ今瞬間移動したぞ、あいつ。まあ、死んだけ言ってるさ。マジ、投げ物最強すぎな、ほんと。あいつ今鎌持っとったよな。なんで鎌持っとったんや。まあそのボットがですね、家の中に入るようになったことで、これ逆にやりやすくなってしまったですね。めちゃくちゃこれやりやすいですし、グレネードで寄ってきますしね、前よりも細かい動きはするけど、前よりもこれガバになったですね。ちょっとじゃあこれルインズ行こうか。ルインズに行く手前の道とかは全部そのなんかアクロなんで、まあ、その辺走ってみたら、まあ、実際運転しやすいかこれわかるやろ。大体俺あの、ルインズの、あの、間の、なんかね、のっぱらというか山みたいなところで、車事故らせるんで、ちょっと走ってみたいと思います。やっぱ俺プロかよ。めっちゃ楽なんだよ、これ。うん、なんかね、あれっすね、結構アクセル離さなくても、その細かいハンドルさばきができるんで、全然車がこけませんね。やりやす。これあれっすね、イニシャル D みたいな動きしようですよ、マジで。うん。簡単にこれやったらドリフトもできるんじゃない？まあ一応その TPP でも自分ドリフトしきるんですけど、こっちの方が断然しやすそうっすね。まああとドリフトしたらなんかゲロ吐きそうですけどね。うん、FPP なんで。いやーマジこっちのボットめっちゃガバでしたわ。というわけでまあ最終アンチ近いんで、まあアンチの中の方にこうやって入っていってるわけなんですけども、まあ細かくなったことでよりなんかボットのですね、裏を書きやすくなったですね。まあボットの裏を書いたところではもうないですけど、まあキルレートは上げやすくなるんかなというふうに思います。まあ僕あんまりぶっちゃけキルレート気にしてなくて、まあ僕が一番そのこだわってるのは平均生存時間なんで、まあどうでもいいっちゃどうでもいいですけどね。なんか泳いでるやつおらん？お前なんでそんなところ、お前なんでお前そんなところ泳いでんだよ、ほんとな。お前ルインズをちょっとさね、温泉地帯とお前勘違いしてない？うん、別府温泉でもこんなところで温泉入ってるやつおらんわな。もうちょっとど真ん中で入る温泉はな。うん、まあ温泉の話とかどうでもいいんだけど、うん。これ結構ね、多分最後に残ってるのは多分ボットじゃないと思うけん、人やと思うけん、ヒヤヒヤっすね、これヒヤヒヤっすよ、ほんと。うん、どういう風にこれアンチ入ろうかちょっと迷っとったんですよ。マップ的にはこれ中に入ってる方が完全にこれ有利なんで、うん、僕銃声も出してますし、これ僕やられるかな、ほんと、さすがに俺だ。これドンカスできないんじゃないの？あ、ちょっと待って。
カヤンアイスね、なんかルインズを温泉地と勘違いしとるやつがいっぱいおったっすね。ね、別府じゃねえぞここは。別府でもね、もうちょっとね、こんな廃墟じゃなくて街中やけん、お前らちょっと別府をね、舐めすぎやけん、ちょっと、いくら中国人で別府に遊びに来るからって、そんな舐めたらいかんす。まあ、そんな感じでですね、いろんな情報を動画にしておりますので、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは。